らも二人のいびきがハモってる。片方が止まると、もう片方が追いかけるみたいになり始める。昔はそれが気になって眠れなかったのに。でも一緒にいるとやっぱり気配とかが感じられるから寂しくないんだよね。いびきも二人のリズム、うるさいくらいがちょうどいいのかもしれない。夫婦の絆へようこそ。